こんにちは。こんにちは。ジュンです。リサです。今回、はい、ジュン・リサ旅行第2弾です。海外旅行第2弾です。なんとセブに来ております。来ちゃいました。暑いですね。じゃあ、はい、セブは来たことありますか？初めてです。セブといえばどんなイメージがありますか？セブといえばリゾート、うん、リゾートバナナ、バナナ、フィリピンバナナ、バナナ、おあとこのようなバス、ぎゅうぎゅうですね。ただただぎゅうぎゅう詰まってる感がすごいけど、ね、あそんな感じ。しんちゃん、うん、私もなんか海とかリゾートっていうイメージ、あと、まあ、まあアジア、うん、規模がすごいねみたいな、海みたいな、うん、まあ海だよねやっぱね、うん、インスタ映えみたいな、あーね、やっぱり。ホテルに着きました。はい、ここはザ・プレイス・セブ。なんか気温は30度ぐらい、うん、こっちはちょっとムシッとする感じ、うん、ジメジメしてますね。我々が行くとこ曇り疑惑、うん、そう、ニューカレドニアも結構曇ってたんですけど、セブも結構曇って、ちょっとなんか思ってたのと違うみたいな、梅雨っぽいね、どちらもね。なんかアヤラモールにやってきました、はい、セブの中に3つぐらいショッピングモールがあるんだけど、その中の1つ。もうじゃあ大きいんだね、本当に。5階建てですだす。なんかあんまりこういうのないかと思ってたけど、意外とお買い物も楽しめるんだね、うんうん、ちょっとぐるっとします。はい、
シンプルな唐辛子の辛み、うん、唐辛子がすごい。はい、ショッピングモールの中にあるスーパーでワインとおつまみを買ってます。おせんべいみたいなのいいね。これをあ、いいね。じゃあもうこれにします。イエー。はい、私たちが泊まるホテルのお部屋を紹介したいと思います。リサーチ開けていらっしゃーもうまあまあね、荷物も置いちゃって。まず入ったら、はい、すごいね。ここはまずコンドミニアムみたいになっていて。そうだね。コンロがあったり、うん、電子レンジがあったり、換気扇もしっかりあって。食器とかあるの？食器もあるね。鍋とか入ってる。すごい ね。じゃあなんかこう何日間かここで泊まって料理とかもできるのかね。冷蔵庫もあります。お、空いてるけど。そう、あ、じゃあこれ入れとけば冷蔵庫使えるってことだね。そうだね。ベリベリっとなんです。怖いかな。あ、着いた。でここはそっち何？なんかここ洗濯物干すのかな、ここで。もしや、いや、ここはプールを見るだけの部屋。マジでよくわかんないんだけど、ここは下が、真下がエントランスなんだけど、そこにプールがあって、別に何にもないです、この部屋は。なんか、お仕置き部屋みたいな感じ。私は来ちゃうぞここがリビングみたいな感じですかね。おトイレとバスお風呂、シャワー室があります。大きな時計がありますね。これかわいいよね。かわいい。ちょっとリサちゃん大きさわかんないから横に立ってみて。おでかい壊さないでねベッドルームがね2つあるね。はい、こっちがプール側だね。同じともう1つこっちです。滑らか、動きが。うん、大の字で寝れるじゃん。YouTube のコメント欄に皆さんから、はい、私とリサちゃん宛てに、うん、たくさん、まあ、質問、はい、いただいたので、はい、それについて答えていきたいと思います。本当にたくさんね、結構たくさんいただきました。ありがとうございます。ありがとうございます。じゃあ読んでいきます。早速、はい、早速ね、お願いします。菅安純一さん、うん、いつも楽しく拝見しています。はい、自分はゴルフを始めて半年なんですけど、うん、今ベストが111で、はい、100を切るにはどこに重点を置いて練習したらいいでしょうか。なるほど、まあ、100切りはさ、うん、まあ、よく私もリサちゃんと話して言ってるんですけど、うん、やっぱり100ヤード以下の、うん、まあ、練習をしっかり、うん、まあ、狙ってね打つっていうのをしたら100っていうのはそんなに難しいスコアじゃないんじゃないかなと思ってるんですけど、うんうんうん、どうですか。そうですね、やっぱ、まあ、パターとか、うん、まあ、その辺で結構なんかやっちゃうことが多いと思う。特に今3パットを例えばラウンドで、まあ、4回5回、うんうん、やってるとして、その4回5回がなくなったら、うん、はい、4打5打縮まるわけだから、簡単に言えば。そうだね。ショートとかね、うん、なんかオーバーっていうのはあんまないと思う。パターですごいオーバーしちゃってとかはそんなにないと思う、めったに。うんうんうん、でしっかりこうカップに向かって打つこと、うんうんうん、がいいんじゃないかなと思います。そうですね、はい、まあ、パターと100ヤード以内のアプローチの練習、うんうん、まあ大事だね。大事ですかね、うん、高尾さん、ゴルフをやってて良かったこと、良、はい、くなかったことは何ですか。どんな曲を聴くとモチベーション上げられますか。うーん、という質問です。良かったことは、うん、いろんな方と知り合えたことですね。うん、それはそうだね。まあ、現にさ、ゴルフやってなかったら、うん、いや本当にそう、純ちゃんとも出会ってないわけですし、うんうん、リンゴルフもやってないわけですし。そうだね、うんうんうん、本当になんかゴルフが
こう人脈をつなげてくれたって感じですね。そうだね、趣味が一緒だから本当に一緒にいて楽しいもん。そうだね、ゴルフの悩み、うんうん、今日ゴルフでこんなことがあったとか、うん、基本ゴルフの話しかしないよね。そうだね、だからあの何ゴルフやってて良くなかったことはない。うん、そうだね、本当にゴルフやってて、うん、本当に良くないことはない、うんうん、それは私も一緒かも、ね、うんうん、どんな曲を聴くとモチベーションが上がりますか？か朝だったら、うん、こうなんかハワイアンのゆっくりしたこういう朝のカフェみたいな、あ、なるほどね、曲を聴くと、うん、モチベーションが上がるというよりかは、うんうん、リラックスしてゴルフ場に入れる、うん、あ、そうなんだ。で帰りは眠いから、うん、なんか激しめの EDM 系を聴いて、はいはいはい、帰るみたいなとかやってくるの。そう、洋楽ね、うん、洋楽でね。私は何聴くかな、曲とかじゃないかも。何わかんない、何かをずっと考えちゃってるから、特に曲を聴いて気持ちよとかないかも。音が鳴ってれば平気あ、なんか流れてればいいみたいな感じね。そうそうそう、はいはい、だから別に聴いてない。なるほど、そう、参考にならなくてすいませんけど、まあそんな感じですねゆきさいさん、こんにちは。今年の3月頃からゴルフを始めて、リンゴルフの動画でも毎日勉強させていただいてます、うんうん、来月にラウンドデビューすることになりました。お、今から期待と不安でいっぱいです。うん、お二人のデビュー戦はどんな結果でしたか？また心構えのアドバイスなどあればよろしくお願いします。りさちゃんデビューとか覚えてる？いや、私のデビューね、中学校1年生とかなので、うんうん、まあ、すごい覚えてるわけではないけど、うん、スコアは123とか、あ、123だった気がする。なるほどね、そんな悪くなくて、うん、どんな感じだった？気持ちは、うん、とにかくもうワクワクしかなかった。あ、やったー、ゴルフ場でイエーイみたいな。そうゴルフ場でゴルフできるみたいな、なんか、うんうん、すごいコースに行く前にめちゃくちゃ練習場で球を打たされて、はい、それからコースに行こうってなったから、うんうん、なんかもうやっとコースに行けるみたいな楽しさがあったから、うんうんうん、なんか別に当たんない全然ダメだみたいなのはなかった、うん、なるほど、うん、あ、何ダフっちゃったら雨土しなきゃいけないんだとか、うん、あ、グリーンは走っちゃいけないんだとか、うんうんうん、だからそういうこと覚えることがいっぱいあったから、うん、うんとか、あーとかはなんなかった。なるほどね、まあ、とにかく楽しめたって感じかな、うんうんうん、へー。そう、だから心構えとしてはその、うん、あんまりこう、ダメでもへこまないこと、うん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 、じゃない？そうだね、どうせできないしね、うん、そうそうそう、最初とかって、最初はね、ティーショットとか、手震える、震えたもん、やっぱ緊張して、ね、うんうんうん、打った後も、あ、やばい、なんか震えてたみたいななんか本当恥ずかしいと思うけど、本当震えるよね、震えてました私も、うん、でもやっぱ、うん、18ホールに1回ぐらいはさ、なんかそうそうそう、ティーショットとかはパコーンって当たって、そう、なんかそれが嬉しかった。そうね、覚えがあるかな、もう本当に今日一を求めてみたいな。そうね、分かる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 じゃん、今日一を求めてゴルフ場に行くみたいなのも、ね、うんうんうん、まあ、初心者さんでも初心者じゃない方でもいい心構え。そうだね、今日一出たから OK みたいな、今日一だともね、いいのがあればね、そうそうそう、シンクったみたいな、そう、あるね、あるね、ショットがあれば、うん、それでいいと思うけどな。そうだね、はい、はい、次、じゅんちゃん、私への質問になっちゃうけどいいかな。いいコロエモンさん、お、コロエモンさん、ジュンちゃんに質問です、はい、はい、現時点でのゴルフの目標は何ですか？うん、難しいな。最近平均スコアはいくつ？平均スコアは、まあ、レギュラーで80後半って感じ、お、88、9ぐらいだと思う、うんうん、まあボギーペースかな。そうだね、そうね、ちょっと目標を決めないと確かに私も。そうね、ジュンちゃん確かに70代で回れそうな雰囲気はある、うん、絶対、うんうん、ただなんかその目標的なものがぼや、そうね、ぼやみたいな、うん、今はなんかそのスコアっていうのあまり気にしてないかな、うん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 、とにかく楽しめる、うん、運転とかない時とかはもう朝から飲んだりとか本当に昼から昼も飲んだりとか、周りに迷惑かからない90前後で回れるスコアで楽しむ、うんうん、なんかコミュニケーションを楽しむっていうのが私の結構ゴルフの楽しみではあるから、うんうん、いいね。こうなりたいか、ゴルフで難しいな、なんていうのが正解なのかわからないかな今、まあ、とにかくその1日時間をやっぱり無駄にしたくないから、うん、一緒にいる人との時間とかも、うん、まあ、それを大事に、もっともっと大事にできたらいいなと思ってます。不平等さん、はい、
お疲れ様です。お疲れ様です。心さんのマスクは非売品ですか自作ですかあれですね、このあの柄のねっていう、私も純ちゃんも心ちゃんもつけてる、うんうんうん、あのマスク、うん、ペイズリー柄ね、ペイズリー柄ね、あれは普通に売ってます。楽天とか売ってるよね、のところで買えます、うん、でいろんな色があって、うん、そのウェアに合わせて結構そうだねコーディネートしてつけてます。そうだね、みんなね。でもあれをさ、するのとしないのじゃさ、本当に顔のさ、いや本当にそれ照りがさね、してないとすごい痛いもんね、うん、特にこの頬骨の一番高いところ。あと鼻がなんか終わった後赤くなってる、うんうんうん、最初はこう恥ずかしいなっていうのは確かにあった、うん、一緒にね初めて回る人とかになるとちょっと失礼かなとか思っちゃうんですけど、やっぱね、まあ、肌が肌を痛くないよね、やっぱね終わった後とかね全然違う。あれはあの女性の方おすすめです。そうですね、男性用とかもあったらね。あるよ。あるの？あったあった、この間見つけた。マジで？男性用もあります。あ、そうなんだ。ちょっと多分大きめなんでしょうね、あのサイズが。なるほどね。あります、男性用も。そうなんだ。楽天さんでちょっと、うん、ま、ゴルフフェイスカバー、フェイスカバー、なるほど、あるんだね。で検索すると出てきます。恥ずかしいかもしれないですけど、うん、男性用もありますから、うん、ぜひこんな感じで質問コーナーを、第1弾の質問コーナーを終わりたいと思います。皆さんご視聴いただきありがとうございます。高評価、コメント、チャンネル登録よろしくお願いします。よろしくお願いします。